ポポルブフ第31章戦いへ向かう部族の人々。負けてしまったすべての部族の人々は再び会合を開きました。いつまでこんなことに耐えなければならないのだ。私たちを犠牲にする彼らを殺してしまおう。彼らの人数は少なく、私らは大勢いる。それに弓もあれば、盾もある。そうだ、私らの力を合わせて彼らをやっつけよう。ただ、トヒルは神であり、我々は崇拝しなければならない。捕まえてしまおう。すべての部族の者たちが集まり、武装しました。大勢の戦士の集団となりました。バラムキツェ、バラムアカブ、マフクタフとイキバラムたちは、おのおのの子供たちを守るため、ハカウィツと呼ばれる山の頂にいました。部族の戦士たちは、夜中に攻め入ることを計画し、山の頂を目指して進んでいきました。しかし、道は険しく、予定通りたどり着くことはできず、夜も更けてきました。これではもう進めない。ここで朝を待とう。すべての部族の戦士たちは、道の途中で休むことにしました。すると、バラムキツェ、バラムアカブとマフクタフがこっそりやってきて、眠っている戦士たちの眉毛と顎ひげを抜いたり、槍の柄の金具や冠、首輪などを取り上げてしまいました。これらは部族の人たちに懲罰を与えからかい、また一族の偉大さを示すために行ったことでした。戦士たちは目を覚ますとびっくりしました。俺のひげはどうしたんだ？なくなってるぞ。俺の冠はどこだ？俺の槍の金具はどうしたんだ？人さらいを行うあいつらの仕業に違いない。怖がるものか。どんなことがあっても彼らの町に攻め込み取り返してやる。部族の戦士たちはますます戦いへの決意を強くしました。山の頂では神官たちが城壁を作り、その上に弓と盾を持たせ、部族の戦士から取り上げてきた冠や首飾りをつけた人形を並べていました。神官たちはトヒルに尋ねました。私たちは部族の者たちに負けてしまうのでしょうか？殺されてしまうのでしょうか？するとトヒルはバラムキツェ、バラムアカブ、マフクタフとイキバラムに言いました。心配するな。私がここにいる。そう言ってクマバチとハチを彼らに与えました。そこで彼らはハチを4つの
大きな鍋の中に入れて城壁の周りに置きました。